どうもさん、こんにちは。こんにちは。竹野君、生田君、やりますよ。今日はやってやりますよ。僕はこれはね、企業案件ですよ。企業案件オーダースーツチャンネルにも、はい、企業案件来ちゃいましたよ。成長しましたね。成長しました。なぜ来たかというと、うちの動画でスーツケースの動画を上げてですね。やってた、やってた、やってた、見たことある？やってました。それを見て、うん、うちのも紹介してくださいと、言ってきて、送ってきてもらったわけですわ。すごい。そうなんですか、スーツケースの動画で。スーツケースの動画で、スーツケースの動画やった方がいいって言ったのは僕ですからね。そう、初めて聞いたよ。ぶっこんでくるんだから、それ絶対ですよ。いや、ほんまです、ほんまです。まあ、お前営業やからスーツケース結構使うやんか、はい、僕は1年の半分出張してますから、やっぱこういうのやっぱよく使うんですそうやろ、はい、だから俺もお前を呼んで1年に何、3分の2、はい、お前あの出張行ってるから。そうです、そうです。あ、これはもう竹野しかおらんということで、今日は営業の竹野君になりました。何そんな笑ってんの。だいたい本社おるやんそういうこと言うなって。今日はね、ここ今まで我々が使ってきたこのスーツケースをですね、はい、並べて比べてみたほうがどこがいいのかっていうことで ね、まあ言うたら杉本と中坪と直道はいろんな国のそのスーツケースをやってきたんですよ。例えばこれカンペ見ますけど、リモア、サムソナイト、デルセ、ブリックス、お前も見んでええねん、ブリックスね、グローブトロッター、エースですよ、うんうん、ね、これ各国のあれですわ。でもそれはもう表面的なもんですよ。どっちかって言ったらまあおしゃれな、まあ、ファッション的なね、あの3人ですからね。うんうん、うちは違います。世界のできるビジネスマンが使ってるカバンを紹介します。紹介開始しますよ、はい、ね、買いましたけど、こういうスーツケースっていうのはおしゃれだけで走ったらあかんのですよ、うん、まあまあまあ、やっぱりね、送ってきてもらった、はい、このスーツケース、そう、見てください。これトラベルプロクルー11ですかね。楽天とかでもうトップ取り付けてんのよこれ。1位ですよ。これはスーツケースで売れてる流れ。え、今調べてんの最近の子あ、ほんま、楽天で乗ってる。乗ってるやろ。このスーツケースにはセールスポイントっていうだけでこう売りが18個もあるわけですよ。18個ですよ。結構欲張り多いな。欲張りなんですよ。ベストキャリーオンケース賞2年連続受賞でやった。でもトラブルプロって実際聞いたことないやろ。いや、もう初めて。いや、聞いたことない。今日ね、この動画で、はい、これがもう脳裏に焼き付けてやりますよ。今から説明するのになんでそれで知識を得ようとするわけそれは俺に対してすごい失礼やと思うよ。そうやろ、はい、やめろって今からや言うてね、触るな。まず一つ目、ハリウッド映画に選ばれたスーツケースなんですよ。ブランドのスーツケースなんですよ。これは比べれないですよ。これハリウッド映画に使われてないですよ多分ね、これは映画に出たということですか。これ出たんですよ。あ、使われて、映画に出てきた。出てきたんですよ。マイレージマイラフって知ってますか。知らない、ね、ジョージ・クルーニーが映画で使われてます。見てください、マイレージマイライフですよ。できるビジネスマンが使ってるとあれですよ、カバンですよ。なるほど。これはジョージ・クルーニーになれるってことでしょ。ジョージの気分気分は、主人公の、なんで知らねんねんめっちゃ渋いっすね。そうやで、有名やで、その人。ジョージ・クルーニー知らん。おっちゃんやろ。おっちゃんやろ。おっちゃんやろ。あれはバットマン。嘘やろ。これバットマンですよ。バットマンやりましたよ。めっちゃかっこいい。あ、やった。はい、第2位ですわ。元航空パイロットの方がこのデザインの設計に携わってるわけですよ。もっとこうやって使った方がいいとか、ポケットはここにあった方がいい。あ、パイロットの人よう持ってるからです。持ってる持ってる持ってる。だからロバートプラスって方がおんねん、元こう、うんうん、ね、あ、パイロット、元パイロット設計した人。そうそうそう、そういうことで実用性もバッチリっていうことですよね。3番目のセールスポイントは機内に持ち込めるサイズなんですよ。その飛行機によっていろいろ規格が違うと思うけど、大きいこういうサイズのやつは機内に持ち込まれへんやんか、うん、預けるやろ、預けるで、こういうサイズっていうのはここの上に乗っけれるサイズや、こういう機内サイズっていうのがあるわけですよ。それをギリギリ、最大サイズまで大きくしたのがこいつらしいの。どっちが大きい？いや、こっちがちょっと大きいかなっていう。ちょっと大きいですよね。でもまあ飛行機持っていけるけど、下の方に、各会社によって違うから調べてくださいねって書いてある。あ、まあまあまあ、お逃げとこもあるよ。調べてくださいねって書いてある。次、4番目のセールスポイントです、はい、これ、48.2 リットルあるんですね、内容量がね。はい、だから 3泊4日結構入りますね、うん、泊まれるぐらいのサイズ。リットルによって、その入る容量によって、うん、大体何日っていうのもあるんやばい。これは大体3、4日分は、ちょっと長期出張なんかでもある程度持っていけるってことですね。そう、3泊4日やったらな、まあ1週間出張するって 俺ぐらいのもんやな。自分も悩むな、まあ、僕は短期ですね。短期やな、うん、ほんま短期。昨日も怒らせたことあるんですよ。僕は短期です。うん、うちらも3、4日言うとあっちになるわ。あ、これこいつでも3、4日しんどいんちゃいます。でもこっちと同じぐらいのサイズ。
多分。いやだからそんなにこれが優れてるじゃん。いや優れてるね、中がこれな。テールスポイント第5です。フロントポケットに、うん、ここにタブレットとか PC 15.6 インチまでポンと入ると。ああなるほどね。あこれすごいな。なおかつすぐ取り出しやすいという。でこれここでバンドしてきんねん、こうやってあれできる。なるほどね。ゴムバンドや、ね、固定するの。タブレットのマークも入ってる。あほんまや、タブレット入ってる、はい、ここタブレットでここパソコンや、うん、ああ15.6 インチまでの、うん、まあここら辺もあと説明いくから。だからその周辺機器というか、うん、いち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 ノートパソコン外出さなあかんねん、あれ。ああなあ、ここからピョって出したら出さなあかん、うん、トレイにすぐ載せれるっていう。6ですよ。はい、内部のメッシュポケットと防水ポケットがついてるんですよ。内部って内部で開けてください。これ、はい、これこれこれ、ここにね、T シャツとかタオルな。なるほど、あ、うん、なるほどね。防水ポケットってここですよ、歯ブラシとか濡れるやつ入れんの、うんうん、確かにこう他のとこって染みて濡れる。あ、うん、これすごいな。ぶちゃぶちゃなんです。例えば普通のうちらのやつ、今まで使ってきたやつ見たらこれ、これもあるよね。まあ、あるにはある、あるけど防水ポケットがない。防水は、ね、防水ない、防水、ね、防水ポケットが一つと、うん、メッシュポケットが二つもあって、この反対側にね、うん、小さい、これはいい、うん、これはまあ別に濡れるもんじゃなくてもね、ちょっとした小物をね、うん、そうそうそう、やっぱこっち入れたらくちゃくちゃになりますもんね。そうやね、これ勝ちやな。これは勝ち、これはもうトラベルプロ勝ちですよ、うん、セールスポイントならば、うん、ね、うん、移動がスムーズで、うん、静かな車輪ですよ。車輪ね、車輪が、はい、これな、でもな、スーツケースの一番壊れやすいところってな、車輪とこの取っ手やねん、うん、あ、まあよくね、うん、これのな縦バージョンが機内持ち込み用があってんけど、うん、あれ誰が潰した、お前か、浅見か、僕も潰れてもね、浅見くんですね。あ、そう、浅見おらんから言うてんねん。いや、浅見くん、浅見くん潰したな、うん、潰した、潰した、マジで潰してた。あいつなんかジャイアントスイムしとってんな、こうやってそう、振り回しとって振り回しとってんな。車輪4つ付きを買えって言われて、こうぐるぐるほら回れ、あー、回ります、回ります。これな、4つあるっていうことは潰れる確率が高くなるってことやね。1個でも潰れたらもうバランス、バランスがね、まあ、もうよっぽどのその定番的なす、あの、なんていうの、メーカーさん、エースとかやったら交換してくれるかもしれないけど、ここは非常に壊れやすい。だから、だからですよ、これは2輪しかないんですよ。しかもあれですね、普通はなんかキャスター系が多いじゃないですか。うん、それなんかほんまの車輪ですね。うん、やばいやろ、これやばない、これ見て、ベアリングついてるの中に、うん、ちょっとこれガラガラしてみ、ガラガラ言うてるやろ、これ、これやってみ、そう、ほんまや、なれへんもん。今言うたやろ、これがな、8番目のセールスポイントやね。はい、これは横に動かばへん分、はい、例えば電車こう乗ってたりしますよ、え、あー、わかった、わかった、わかった、ガタンガタン、ガタンガタンって、これ、これクーって言ってまうね。そうやね、これあんねん。あー、これクーって言ってまうねん。あーあーってなる。そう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 、なるほどね、すいませんってなる。そうやね、これは二輪にした分、こっち側が、あの、すごいストッパーになってるんで、なんか坂道とかなったら転がれへんなってくるね。こいつはちょっと手放したら、わかるわ、こう動いていくわけよ。だからさ、うん、まあ、カンペ出てるから電車でさ、あー、そっかそっか、端っこに座られへんかった時はどうすんねんか。で、前、でも前ちょっと突っ込んでる時あるやん、で、端座れたりするやん、端座れたら横にこうやって置くねん、置くね、これこうやってやって、こうしとかな、そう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 、そうやとさーって行ってまう、さーって行く、そうですね、うん、イライライラってするよね。あ、これはすごい、あ、うん、わかるわかる、周りに迷惑をかけないというね、かけない、そう、これいるねな、いるな、これはいるね。坂道とかにあったら勝手に行くから、例えばここにちょっとカンペ見えるって、ちょっとな、へぇ、あ、考えられてる、すごいアイディア、これそうやろ、うん、ストッパーとこの車輪のこの2つの組み合わせ、止まる、動く、止まる、動く、どうでしょうか、喜んで、ね、優しい設計ですね、はい、周りにも迷惑かけないという、本物のジェントル、そう、これが今セープルスポイント8までいってるわけでしょ。もうこの時点でもう欲しなってきてるやろな、やみんな欲しなってきてるやろ、あと100万でしたまだある、あと10個もあります。10個まだ半分出ないんだ、ちょっとね、頭痛なってきてます、僕、うん、半分か、はい、10個か、すごいな、はい、ちょっと勢い、今日も行き過ぎた9番目ですよ、上質なレザーで作った持ち手ですよ。これ見て、高級感あるやろ、ちょっと触って触って、側面もね、側面もね、ここも横も、はい、まあ、ほんとだ、うん、確かにないっすね、うん、階段の時は、うん、これいいね、そうで、そうこれ階段の時は、これいいね、そうで、階段の時は、どっちかって言ったら、側面の方使う、
そうですね、やっぱ縦は邪魔になります、うん、邪魔なんだよ、こうなんのが両方ついてるのいいですね。そうやで、これこうやろ、で、ここ置く時もちゃんとここに側面にこれ見てみ、あーこれここ置いてもちゃんと足や、あ、足や、これこれ、これパチッとなる、地面に完全につかへん、うん、あーすごいすごいすごい、そうだからドラ、ちょっと軽いドラえもんの足みたいなこれ、そうちょっと浮いてんの浮いてんの、うん、ちょっと浮いてん、うん、セールスポイント10です。最小限にぐらつきを抑えたこの持ち手ですよ、ハンドルですよ。なんかちゃうな、なんかすごいしっかり感あります、ね、しっかり感ある、なんかちゃうな、あ、色ちゃう、色色は違うよ。これは航空機での材料でも使われている特殊なアルミニウム合金でできてるんです。だから色が違うんですよ、ね、色が違うんですよ、高級感バッチリですよ。お前なんかちょっとなんかちゃうもん、なんかちゃうよ、うん、なんかこれめっちゃ売れるやん、売れるやん、うん、ちょっとこっち揺らしてみて、はい、こっちやってみて、これがすげえ、これそうやろ、一体化してる、あ、ほんまや、これだけグラグラせえへん、あ、それはこんだけグラグラしたらまあ壊れるわね、そうなんです、これ三段が変えれるってことだ、ただ心変えるときにはちょっと優しい気持ちで変えたら、うん、ちょっとした微調整ですよ、3ですね、オッケーオッケーっていうことです。これが10個目のセット、10個目、これすごかったな、これすごかったよ、うん、これすごい、うん、意識してなかったけど、こういうのがほんまはそのおしゃれとかの前に見なあかんとこなんですよ、スーツケースを考えたら、めちゃくちゃ使いますもんね、めちゃくちゃ大事ですよ、うん、大事大事、うん、ね、今度11番目ですよ、はい、ね、11番目、これが一番の売りですよ、僕からしたら、うん、このカバンからスマホの USB とかの充電が簡単にできるんですよ、カバンからする、カバンからできるんだっていうのは、気になってたじゃん、何のカバンついてるんだ、それはね、あのなんですかね、あの方向の指示器ですよ、違う、ね、この実はカバンの後ろ、この背面の方に、ここにあるでしょ、ここに USB ポートがついてる、うん、ここ挿すでしょ、はいはい、電源どっから取るんですか、どっから取るんですか、これね、実はここのサイドの方に横にこうポケットがありまして、開けると、見てください、ここに線がついてるわけです、お前モバイルバッテリーとか、繋いどくんか、あー、そういうことか、このモバイルバッテリーをこういう風にやってオンにするじゃないですか、で、ここに入れておくんですよね、で、ここで携帯ある、携帯あります、お前、あれやろ、iPhone やろ、はい、こう携帯あるじゃないですか、で、ここで、ここに、あー、なるほどね、こうあるんですよ、あ、光った色がいかんでしょ、で、ここで充電してる、お前めっちゃないな、今する人すぎやで、すごい充電してるけどこれ大丈夫ということで、これ充電ができるんですよ、だからこれ例えばこれ短いもんですけど、長い 2m とかのやつを持ってたら、このまま充電しながら、こうガラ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 いけるっていう、ああ、そっか、モバイルバッテリー直で繋いでやったら邪魔ですもんね、そうこうやって邪魔、もしもしって言って充電してるっていう、ビジネスマンっぽい、ビジネスマンっぽい、できる男、世界のできる男のビジネスマン、これはもう一回やみつき、やってしまったらもうやみつきになりますよ、あれこれもついてない、ついてないな、他のもんもついてない、ついてないわ、はい、もうだからもうこれね、イライラするわけですよ。12番目、これ素材がですね、防滴防塵加工っていうのをしてるわけですよ。防滴あ、言うたら水滴とか、ああいう水あるやんか、ほこりが入ったり、水滴が入ったりしにくい加工をしてますよっていう素材ですよ。加水的なね。そうです。で、この素材っていうのは防弾チョッキに使われているバリスティックナイロンっていうのを使ってるわけです。これ。はい。だからすごい摩擦にも強い。ここに銃弾打ち込まれて。なんでだったらバッてこうしたらいいじゃん。死んでまうな、多分。これはそれの皮膚で使われてるやつだと思うんだけど、別に防弾チョッキの強さはあるなんて一言も書いてないから、防弾チョッキに使われてるバラスティックナイロンっていうのを使われてますよ。丈夫なナイロンだという、そうだから摩擦に強いね、これ。こすれるからな、どうしてもな、うん、でこう水滴もある程度やったら弾くね、ある程度ですよ、うん、は弾きますよっていうことですよ。こういう素材って、ね、ハードケースってこういうこれハードなのか、構造上やっぱりそのフロントにポケットがつきにくいね、そうです、ソフトケース系っていうのはフロントポケットに、うん、でここにもついてるっていう、でここノートパソコン入れるとこもあるから、こういうポケットで非常に便利やね、頑張ってつけてもこれぐらい、あ、タコって開くもんな、でもな、結局あれやもんね、開くけど中には中に行ってます、一緒やね、ナイロンの強みですね、そうソフト系の、これもまあなんかこう使いやすいように一応なってない、結局はでも本体の中身ですもんね、そう別ではないから、ないほんで13番目ですよ、スムーズに開け閉めできるスープラジッパーヘッドっていうんですよね、
スープラジッパーヘッドですよ。で、僕これスープラジッパーヘッドっていう意味がわからんから、スープラで調べたらトヨタのあの車のスープラが出てきて、それ以外は出えへんかったので、よくわからないです、ここは。でもこれをスープラジッパーヘッドって言うんですよ。ただな、これがこれすごいよね。これ、金具やんか、この素材はいい。いるよな、これ、ね、折れるね。うん、あ、これな、折れてる思っとったよ。これな、これめっちゃ使いにくいやん。これパキって、パキっていく、うん、全部折れてるしみたいな。え、これ全部折れんねん。これプラスチックのやつ、パキっていくねん。うん、これ絶対折れへん。経年変化、それは折れへん。これ折れへん。これ金具の方がいいですね、確かに。ほんで、まあこれ後で糸でやっとくわ言うてんねんけど、やっぱりこれ全然違うもん、持ち手が。それはいい、それはいい。力がね、うん、自然に。ここのヘッドの強さって、やっぱプラスチックダメ。割れるから、経年変化で。その時は良かった、もう絶対割れる。14番目はですね、はい、鍵をなくさない番号式 TSA6 ですよ。これですかね。これあれ、これが見たことない、これ。これついてる。これ見え、これもついてる。あ、マーク、うん、え、一緒？これな、 TSA6 ってすごい重要で、このマークがついてるやつって、うん、検査するとこで、例えば海外とか行ったら、うん、これ以外の規格のやつは開けへんかった時潰されんねんて。あー。うん。このマークがあるやつっていうのは向こうも鍵持ってんねんて、開ける。そうなんです。保安室で、それ例えば、うん、あの薬物検査とか、そのカバンのチェックとかこうするときあるやんか、うん、でその時にあのここが開けへんやつやったらもう壊されねんで、うん、でその時に壊されても弁償もしてくれんし直してもくれんねんで、まあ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 、でもこのマークがあるやつやったら安心ですよってことやん。壊されることはないってことね。ちょっとええもんなったらこれついとるわね。ああ、やっぱり TSA6 です。あと3つや、頑張れ。15番目、頑丈でですね、安定性の高い、ね、フレームとトレイなんですよ。どこですか。だから、なんちゅうかな、これね、構造やから、多分中やと思うね。これここな、開けれんねん、中実は。どうやって、え、何それ。これ中開けれんねん、実際。これ、え、お前、うん、これ蜂の巣、これ蜂、これじゃやってる。これがトレイやん、これトレイ、これがトレイ、ここのトレイが、あ、穴開いてる、うん、蜂の巣状に。それ違うと思うよ、どれ。これがトレイやん、下が。で、フレームよ、頑丈っていうことですよ。まあ、頑丈はね、僕ら素人では分かんないんですけど、これが、まあ、ね、あのちゃんとイラスト出てますよ、ハニカムフレームですよ。出るんでしょうね、この辺にね、うん。16番目はですね、はい、世界共通の品質基準を満たした生産工場ですよ。どこなんですか。世界のですね、品質基準 ISO14001 の認可が下りた生産工場ですよ。ベトナムと、中国に生産工場があって、ね、ちゃんと管理して ISO 基準を取ってるところでやってるから安心してくださいねっていうことですよ。で、17番目、厳しい基準を設けて品質試験を実施したんですよ。これちゃんと通ってますよってことですよ。これも厳しい品質試験の様子はアメリカの有名なテレビでやりましたよってこと書いてますわ、ここで。へえ。次、18番目、品質に自信があるからこそ障害保障を提供してるんですよ。これ障害保障です。え、保険あるんですか。これトラベルプロは品質とサービスに真摯に努め、ね、製造上の欠陥に対するメーカーによる、障害保障を提供します。要は製造上で欠陥が出たら、うん、あの何て言うかな、保証しますよってことね。不具合がね、商品に不具合の問題があった場合は対応しますよということが障害保障でしょ、うん、末永く使っていただくためにね、ということですね。今までね、18個セールスポイントをね、たくさん多かったですね。多かった。やっぱり改めて、まあ、18個疲れましたけれども、うん、やっぱり聞いてみるとやっぱすごいなっていう、よ、うん、できてますね、うん、これは。これ3万前後だったと思いますよ、値段が。大体そんなもんですかね。うん、セールスポイント実は19個目をこいつが見つけちゃったんですよ。さらにまだあるんですか。うん、この裏面見た時に、はい、なんかこんなん出るんですよ。これなんやろ、これね、僕ね、名刺にも入れたんやけど、うん、あの入らなかったっす。免許証も入れてみたんやけど、うん、入らなかったっす。遊戯王カードとか挟んでるんですか。遊戯王カード1枚だけ。お前、これどうやるの。デッキのあれへんやん、たぶん。1枚だけ、自分の好きな1枚だけ。いや、一応強いやつ。何入れるの。ブルーアイズホワイトクラウン。そうそうそう。それは何、遊戯王カードここに入れといて、なんか体つこうと思ったらこれ見せんのな。誰とくこれ。だから、あえて、うん、意味なんてないんです。マジで手込んだよ。手込んでんだよ、これ、お前。だから、こんなに手込んでんだよ。僕ら今、これ、この謎の物体でいろんな話になったでしょ、うん、これでコミュニケーション取る。あ、なるほど。ほな、どっか知らん人に喋りたいなっていう女の子に、こ
これ何や思いますかって話のネタになると思う。そう、例えばこう商談とかしてても取引先とか談笑の時あるでしょ、何々、うん、さんこれ何や思いますって僕も分からないんですよって、うん、でまずみんなまだ連携してみたりするの、いろんなとかって、うん、でここに場が和んでこう沈黙がもやもやして終わるやん、うん、この話長なるぞということでですね、はい、この動画を見ていただいてぜひ、トラベルプロを検索してもらったらありがたいのかなと思うわけですよ。トラベルプロの紹介をさせていただきました。はい、クルール11やな。そうです、いやほんまね、ほんまに検索してみてください。すぐ出てくる、すぐ出る、ね、うん、トラベルプロクルール11ですね、っていうのを説明させていただきました。どうもご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。はい、これで映像が使ってくれたっていうことで、またこれのサイズのでっかいのを送ってきてくれるから、もっとでっかいですね。ああ、また、これを見ていただいた、企業の皆様、私ども、企業案件について精一杯やらせていただきますんで、これからもよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。